久々に来たな。先に階段下降りようかな。前回はもっとあれ木がな、竹がな、いっぱいあったけど、切り取られとるな。眺めが良くなっとる。やっぱ手入れしに来てるんだね。あ、前回は気づかんだけど。大丈夫かな。これぐらいやるか。これといいけど。これぐらいでやる。絵札があれやな。紐でくぐられとるな、ここに。ネズミがいて。お、タケノコが生えとる。いいか。大丈夫か。この階段の先がね、ある塔があるからね。まあ、滑り落ちないようにゆっくり行こうかな。しかし、何度来ても、木で覆われとるから、少ないね、ここは。大丈夫やな。人が来ないことが一番の願いやでな。よいしょ。あれ、やってきた？俺もした方がいいかな。うん、した方がいいと思う。じゃあ、とりあえず行ってくるよ。